甲賀市土山町山内。この地に暮らしてきたお年寄りたちの心の奥に眠っていた幼き日のふるさとの姿を記憶を頼りに描いた絵屏風。例えば、各6つの地区の絵屏風それぞれこう説明をしていただきました。それぞれ各地区には、文化、歴史、生活習慣やはりこう違った部分があったかと思います。これから、昔の それこそこう20年から30年代のことをどのような形でやはりこう継承して伝えていくのかなという部分が一つの課題になってこようかと思います。今回のお話はこちら。ちょうど私だ、この年、まあ、あれ、土山の方やと思いますけどね、相川から秋宮が抜ける道がありますけど、ちょうどその時に、松山で大きな郵便屋さんのカバンを持って、昔の雨中が、ちょうどとある友達で真っ暗な雨元で子供にみんなもらったんですわ。それで松さんは、まあ、ついで我々ついで来たら松さん来たんでついであれで その覚えはあります。山内の人々の当時の暮らしと思いが形になった絵屏風。懐かしいお話とともに子供たちへ受け継がれていくでしょう。